なあ、なんだてめえら。な。運ばれた先の病院で二人とも死んだ。現場は清流会の島の中だ。犯人たちはそのまま逃走中。となるとそれで終わりはしねえよな。ああ、今清流会の頭高部が兵隊積んでトラック走らせてる。会場の了解も取らねえで飛び出してったとさ。鉄工事仇は取ってやるからな。向かってる先は反転工事。え、ハンピンリューマンの島。高部は反転工事に向かったのか。あそこの奥には蝶っていう奴らのボスの店がある。このままじゃ全面戦争になるぞ。ずっと守られてきた偉人さんの均衡がこんなあっさり破られんのか。みんな真淵に踊らされてんだ。俺らのこと口実にしてよ、クソ。でも野々宮殺しの犯人はやはり真淵だったな。あのクソ野郎、ニヤついてゲロリやがった。でも動機はまだ謎だよね。どうした足立さん。いや、真淵の言葉が未だに気になっててな。いいよもう、あのクソ野郎の言葉なんて。やっぱり野々宮が殺されたのって私たちが原因なのかな。俺らは関係ないって、まあ、特にさっちゃんは絶対に関係ないはずだ。だって殺したのは真淵でしょ。そして真淵は私たちを狙って抗争の出しに使ったんだから。いやさっちゃん、それは違う。狙ったんじゃない。そうか、読めたぜ。何が。野々宮殺しの原因や動機からスタートするとこの問題の回答は出ねえ。つまり真淵の狙いは清流会との戦争だ。そうみてえだな。真淵が戦争を始めたいならすぐに自分で仕掛けりゃいい。でもそうせずに俺らを口実にしたぞ。なぜだ。なんでだ。
そんなことしてもし戦争が始まる前に死亡者が真淵だとバレたらどうなる。あ、他の組織が黙っちゃいない。そうだ、ここは横浜だ。知っての通り町を仕切る偉人さんはお互いの島を荒らさないってのが鉄則だろう。そいつを破った者には全勢力から真っ先に制裁が加えられる。真淵がハンピン・リューマンの大幹部だろうがそこは変わらねえ。だから自分からじゃなくてそれ以外の口実が必要だった。でもなぜ私たちも。それにつながるのが真淵の言葉だ。思い出してみろ。最初は心配してたんだ。俺が撒いた種に水をやってくれる奴がいるのか。だがお前らが現れた。そして今日おかげで花が咲くまでにしてくれた。これは今回の一連の話を思い起こして出た言葉だろうな。つまり種まきは野々宮殺し、そして水をやるってのは俺たちが野々宮殺しを追って真淵に近づいた行動で。で、さっきのビデオの撮影で喧嘩の準備が完成したことで花が咲いたっていうのが。まさにそうだろうな。そして全体の文脈から察するに真淵が言う水やりの役目は俺たちである必然はなかったんだろう。何よそれ。さらに言えるのは殺された野々宮も特に彼である必然もなかったってことだ。野々宮の店のケツ持ちは清流会だろ。真淵の計画をシンプルに言えば清流会の息がかかった人間を殺し、それに反応した人間を使って構想の口実に使いたかったんだ。そのシナリオのそれぞれ役目は野々宮でも俺らでも誰でもよかった。そんなことのために手帳は。自らのリスクを避けて戦争を始めたきゃ回りくどい手が必要だったんだろう。昔聞いたことがある。戦争に勝つ秘訣って最初の一発を敵に撃たせることだってよ。じゃあ俺らも野々宮もあのクソ野郎の計画のために加勢しただけってのか。冗談じゃねえぞあの野郎。しかも最後は真淵の思うようになるなんて絶対に許され。落ち着け春日、今は冷静になれ。そうだ、なんだかんだ言って真淵は切れ者だぜ。ふざけんな。奴の思い通りになんかさせねえ。え、さっき戦争に勝つ秘訣は最初の一発を敵に撃たせることっつったよな。でも俺は兄貴に逆のことを教わったぜ。喧嘩は絶対必勝、最後は腹をくくった奴が勝つってよ。おい待てよ一番、大まけにサッチャーまでどうしちゃったんだよ。構想を止めてやる。俺らから清流会の頭にきっちり説明して話をつけりゃいい。おい、極道のドンパチにまで首突っ込むのかよ。ナンバーそのままほっといて俺らが構想の火種として濡れ衣をかぶせられたままでいいのかよ。私はそんなの嫌だ。野々宮だって浮かばれないよ。わかった。足立さんは。まあ、小ずるい野郎にしてやられたままってのも尺だよな。よし、善は急げだ。行こうぜ、反転工事に。
し、いざ。すぐに楽に下がってこい。なんで立て直さねえと。これで問題ないぜ。なんとかしないと。見てなさい。逃げるなら今に来た。行くぞ。やってやろう。
の番ね。してみろ。やめんな。どうするかね。俺の番だな。危ない。よし。おい来た。ほら来いよ。いい進化だったな。
いらっしゃいませ。ありがとうございました。おい、
強くなった気がするぜ。来やがった。こいつは仕組まれた構想だ。裏で糸引いてんのはラオマーだ。マブチなんだよ。乙姫ランドの店長をマブチが自殺に見せかけて殺した。彼女が殺される直前の店長と電話で話をしてる。本当よ。電話越しにラオマーって手下たちの叫んでる声が聞こえたわ。俺らはそいつを手がかりにマブチのしのぎを嗅ぎ回ってた。そしてハンピン・リューマンの倉庫にバイトとして潜り込んだ。で、清流会の手先として捕まったんだろう。マブチから送られてきたんだ。マブチは俺が清流会のもんだと決めつけた。そしてその映像を撮って抗争の口実に使った。けどあいつは知ってたはずだ。俺が清流会じゃねえってことくらい。わざわざあんたにそれを送りつけてきた理由だって読めてる。俺らが清流会の人間じゃないってことあんたが当然知ってても、すっとぼけて送りつけることでこの構想は清流会が先に手を出してきて起こったんだと。真淵たちは被害者だと主張できるんだからな。全部を承知で構想を煽ってんだ。奴の狙いは肉の壁の掟を清流会がぶち壊したってでっち上げを作り上げることなんだぞ。ここにいる全員がマブチに踊らされてんだ。だろうな。分かってる。マブチの首はきっちり取ってやる。ここの連中も全員ぶっ殺してからな。だから
そうじゃねえだろ。何度も言わせんなよ。この戦争はもうそういう問題じゃねえんだ。何？鉄と工事はまだ二十歳そこそこの見習いに毛が生えたくらいの若いもんだ。そんなガキが年の数より鉛玉食らわされた。殺したのはマブチ一人だったか。そうじゃなかった。全員銃を撃ち込んできた。丸腰の二人に何十発とな。てめえの後ろにあるのはハンピン・リューマンのボスの店だ。俺らはそいつにどういうつもりか釈明してもらいてんだよ。そしてあの世の鉄と工事に詫びを入れさせる。要するに話を聞きてんだよな。だったらチャカはいらねえだろ。理屈ではそうだ。俺らは丸腰だぜ、高部さん。だからあんたに俺らは撃てねえよ。喧嘩するにも通すべき筋ってもんがある。弾取ろってんならそれなおさらだ。ここで俺を弾く筋ってのは何ですか。ここで俺を撃てば青龍会の看板はクソまみれになる。鉄と工事の死だって意味が変わっちまいますよ。ただ俺が口でどう言おうがあんたは引かねえ。そういう人だ。でも俺も引かねえ人間なんですよ。どうしても弾くってんなら一発で仕留めるしかないですよ。どうしてだ。外したらあんたボコボコにして力ずくで止めさせてもらうからです。もじゃもじゃ頭のクソ野郎が俺たちを力ずくでか。安く見られたもんだ。人んち騒がして悪いがよ。あんたらは手出さねえでくれ。そっちが動きゃ青龍会に着出す理由ができちまう。ガスがよ、てめえどこまで舐める気だ。やってやら俺。放射しねえぞ。おい来た。おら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 、見てろよ。とっておき。おら来いよ。よし、逃げるなら今のうちだぞ。やってみろ。やめんなよ。してみろ。よし、行くぞ。とっておきだ。じゃあ行くぞ。いい調子だな。やってやろう。絶対負けない。こっち来いよな。逃げるなら今のうちだぞ。ほら来いよ。出るよ。ほら来いよ。行くぞ。ほらほら。やってやるぞ。ほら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 。やめるな。やめんなよ。やめんなよ。ほら来いよ。俺の番ね。見てろよ。ほらほら。あ？やってみろ。あっちだ。来いよ。なんでこれ？俺の番だな。見せてやるよ。どうした？どうした？行くぞ！しんどいな。行くぜ！行くぞ！ほら！ほら！ほら来いよ！おい来た。とっておき。見てろよ。無邪魔してやる。よし、行くぞ。なめんなよ。行くぞ。てめえ。おかしい。絶対負けない。やってやろう。
うちだぞ。やるか。俺の番ね。問題ねえぜ。俺の番だな。俺らの勝ちだ。ここは引いてもらうぜ。問題発生だ、春日。あ？店の主が来た。主？あいつがハンピン流マンの総帥。あいつが長だ。向こうさんのトップってことか。じゃあまさかあいつがマブチの黒幕で、野々宮殺しも裏であいつが指示したってことはねえのか。マブチからさ、ムービーが送られてきたんだけど。な？これに映ってんのお前らだね。うちの倉庫でこいつを盗もうとしてたって。お前は青龍会の人間だな。ああそうだ。思いっきり編集されてんじゃねえか。違うぜ、俺らは青龍会じゃねえ。青龍会の人間じゃない。じゃあなんでマブチを嗅ぎ回ってんの。それはよ、あんたのこといいなよ。おい、よせ。言葉は選んで手短にな。俺短気だから。さっきも一番が言った。マブチが俺らの店長を殺したから。だからマブチを追ってたんだよ。この抗争に火つけたのはマブチだ。奴は俺らを出しにして青龍会に濡れ衣を着せたんだ。ってことは全部マブチのせいって言いたいわけ。そんなもん鵜呑みにできねえな。マブチはうちのナンバー2だよ。それが突然暴走しましたって言われてもね。あいつだって暇じゃないよ。いろいろ忙しいんだ。抗争が始まってんだぞ。どれだけやべえ状況なのかくらいわかるだろ。なのにナンバー2がここにいねえ方がおかしいだろ。その動画受け取ってからマブチと話くらいしたのか。長さん、マブチと連絡が取れないってのは相当まずい状況なんじゃねえか。ああ連絡が取れないのはマブチは抗争を起こすだけ起こしといて、本人はさっさと安全なとこに逃げ出した可能性が高いからだ。だとしたらあいつは暴走した上にあんたも裏切ったってことだぞ。俺に説教すんの？でもだからって焦って俺らを犯人扱いしても事態の解決にはならねえ。あんただってわかるだろ。おっさん、口の利き方に気をつけろ。何すんだ、やめろ。あのね、別に俺はここであんたら全員ぶっ殺して戦争を始めたっていいんだ。戦争をふっかけてきた張本人たちとそこの頭をまずは血祭りにする。戦争開始のシナリオのオープニングとしてはごく普通じゃない。やるならやれ。マブチが何だろうが関係ねえ。青龍会は若いのが二人、何十発も弾食らって死んでんだ。もうとっくに戦争は始まってんだよ。てめえらどっちもいい加減にしろ。あんたら二人とも戦争してんのか。ちげえだろ。このままマブチの思うツボでいいのかよ。まだ戦争は止められるはずだろ。説教すんなって。
言ったよね。説教なんかじゃねえ、クレームだ。あんただってでけえ組織のトップなら人の話くらいちゃんと聞けよ。クレームか。春日一番だったな。ああ分かったよ、話を聞いてもいい。でもその前に俺の質問に答えてよ。分かった。マブチが偉人町で構想仕組んでるとして、その理由は？なんでそんな真似すんの？マブチに何のメリットがあんの？そんなもん俺が知るかよ。なるほど。じゃあそもそもの話、野々宮ってソープの店長、それを殺したのがマブチってのはマジな話なの？直接あいつに聞いたとき否定はしなかったぜ。その答えじゃ足んないわ。じゃあ話は終わりってことで。奴の目を見りゃわかる、店長を殺したのはマブチだ。でかい声出したって結論は変わらないよ。待て、その人を撃ったら全面戦争だ。マブチはそいつを高みの見物。あんたら本当にそれでいいのかい？何のための構想だよ。そんなことも分かんねえのに血流す気か。何度だって言うぜ、超全部マブチが仕組んだことだ。ここにいる全員があいつに踊らされてる。こんな戦争を始めたらあんたらの組織の歴史に泥を塗ることになるんだぞ。まいったね。春日君ってさ、器用な嘘をつけるタイプに見えないんだよな。ただその言葉信じるにははっきりした根拠がいるんだよね。特に俺みたいな立場だと部下の手前があるから。少なくともソープの店長を殺したのがマブチだっていう証拠は欲しいね。それが発端なんだろ、お前らの話によれば。ああ、彼女が電話越しにナオマって声聞いたのは知ってる。それじゃ足りねえのか。当たり前でしょ。となるとここはやっぱあの連中に頭下げるしかないか。あの連中、この町でどうしても知りたい情報があるとき行くべきところは一つだけでね。偉人町の情報の吹き溜まり、つまりコミジュルだよ。コミジュル。